てるどよめきが起こる 140M のバックスクリーン直撃飛来た WWW 阪神の佐藤輝明内野手24バランチ特打で柵越えを連発した。82スイングで柵越えは23バックスクリーン直撃弾を放つなど集まった多くのファンを沸かせた。強い日差しの中始まったランチ特打、豪快なスイングでスタンドをざわつかせた。推定 140m を含む5連発1回に3連発は3回次々に外野の芝生へと打球を運び、虎党からは拍手が注がれた。一緒に入った井上も持ち味のパワーを存分に発揮した。89スイングで4連発を含む柵越えは21アピール合戦の初戦となる11日に行われる紅白戦に向けて順調な調整ぶりを見せた。佐藤は軽く振ってもバックスクリーンとか逆方向行くからな、すり足にして逆方向にあの飛距離だから打率も上がる&ホームラン数も増えるだろうね。これは期待できるな。いろんな球団の振り場見たけど阪神圧巻やわ。佐藤、井上、野口、前川は続けてるわ。すり足にしたのは今日からだろ。すり足にしたから今日ミスショットが劇的に少ない。佐藤はやりすぎて故障だけ注意やな。バックスクリーン、スコアボードが上の部分に当たってたのが 140m のやつやな。最後のスイングふらつきながらレフトに叩き込んだやつとかメジャーでしかない。今季のテルはこれまでとは物が違いそうだな。270、30本、100打点、15盗塁はいけるだろう。井上も良かったみたいだな。やっぱ飛ばす選手は見てて面白いな。ご視聴ありがとうございました。阪神の有益情報や過去スレ比較などを発信していきます。チャンネル登録お願いします。